来た、わだこれこれこれ、うわめっちゃわだだ、いいね、また見せてくれ、オッケー、よしよし、わだ見たいから初級見逃した、いいね、今のあの見逃し方もわだっぽい、オッケー、あんまり見ない流し打ち。これ俺が振り遅れてるだけだ、でもここは飛ばさないで見る、これわだの流し打ち、これ見て見て、わだの、あ、わ飛ばせよ、おい、わだのバッティング見たかったのに、いくぞビシエド、こんな感じでビシエドが5番に置ければ強いよね、やっちゃおうぜ、え、あ、なおちゃん、なごめん、接続も甘くなったし、あ、戦うこと放棄しましたね、戦う顔しなきゃ、ブチギレで切断ですね、熱き心はプレーで見せてくれ、これはいけない、熱き心はプレーで見せてくれ、インタイの原因どうもカズレース、その中谷の気持ちをインタイに向けさせてしまった男がですね、今回やる説なんですけども、中日純正完全に完成されました、完全体です、皆さん今シーズンのストーブリーグ中日大暴れしすぎても何にもいいニュースなかったでしょう、まあ竹田からしたら中日かまられていいニュースかもしれないけどね。そこで弱くなった中日のために一肌脱ぎますわ、僕はあの純正を使ってあの中日がちゃんと強いんだよってね証明するために一肌脱ぎます、まあユニフォーム脱いだのは京都と阿部なんですけどね、その2人です。まさかのセンターライン2人証明ですね、これびっくりしました、ぷよぷよかな、何消してくれてんねん、和田を極みにしてなかったら、ね、します、ついにこの2600スピリッツ和田とも別れてた、アーメン、うん、新和田に取り組みます、ちょっと寂しいけどね、和田が和田を食うと、まあ、ちなみに阪神の和田は7を食ったけど、おはよう7中、こっちの和田は和田を取り込むや、うん、運命共同体らしいからな。どうぞ最後までお付き合いください、いってらっしゃいませ、オーケー、はい完全体和田ですね、はい限界突破限突、オッケー、ちなみにあの和田は証拠はつけれません、たった1枚のやつしか出なかったんで、でちなみにあの菊池雄星鬼のように出ました、これ鈴木誠也1枚も出ないでしょ、俺びっくりしたけど、あの鈴木誠也狙ったのに1枚も出ませんでした、うん、でこれ見て、うん、こっちは今回初めて S 出たのに証拠をつけれます、夢で菊池雄星に追いかかれましたね、はい全員育て直しました、これ見てください、はい完璧ですね、これが最強の星、 OB が増えたことによってこれ見て、今までの中日とは桁違いに強いです、ちなみにあの現役ですから中日から見たら OB の人もいますねこれ。あのセカンドの人とか控えから3番目の人とかね、つまりこれもうほぼ OB で構成されてます。まあそんな冗談はさておき、これなんかノスタルジックになるよなこれな、和田とか落合とか福留とかやつらが入るだけで厚みが全然段違いだ、あかん優勝しまう、というより今回の説はこちら、中日純正リアタイ優勝してもらう、決勝します、オッケー、ちなみに投手も見てください、誰にも負けません、これアニアさんでも150勝するわ。これチェンが先発ならもうこの2枚看板抜かせよ、これ懐かしい、これは強い、やっぱこの2人やね、あれからも12年優勝してないのか、この気持ちどうしたらいいんだろう。リアタイでボーゴルしかないと、でも純正で一度もリアタイしたことないから普通に負けそうな気もするけどね。俺には菅野とか噂とかぶつけとけば勝てるからな、あいつら打てん、うん。ちなみにショートは高橋周平選手です、まあ頭立つ波なんで、うん、周平はショートで使います、じゃあいきますか、はいじゃあ先発うなかついきますよ、今シーズン初めてリアタイするんでこれゴールドですねこれ。うなかつ普通にリアタイでもそこそこやれるはず、うん、小さい辺から惑わしてあのタイピンで粉砕よ、そんな感じになってます、おー伊藤正史、相手も純正のやつね、やろうじゃねえか、いいね、阪神 VS 中日、やってやろうじゃねえか、やってやろうじゃねえか、はい対戦よろしくお願いします。CUS どういう意味なんでしょう、何の略なんでしょうか。相手のホームですね、甲子園球場、すごいな阪神打線、これどうやったんだ、思いっきり球団巨人やし、なにこれ、ややこしいチーム、おーでも礼儀正しい、おー礼儀はちゃんとプレーで返すよ、初めてリアタイで押しますか。いいねやってやろうぜ、まあ、なんか変な感じ、なんかキメえなこれ、大島リアタイ使うっていうの、はい、あんまり見ない流し打ち。オーケー全盛期ドーム行くぜ、カメラこれで合ってたっけな、ちょっとこれ本来こう待ってろ、ちょあらー、はいオッケーです、幸せならオッケーです、やっぱ中日強いんよ、たまたまホームランが高いだよね、30本少ないだけで、来た和田、これこれこれ、うわめっちゃ和田だ、いいね、また見せてくれ、オーケー、よしよし、和田見たいから初級見逃した、いいね、今のあの見逃し方も和田っぽい、オーケー、あんまり見ない流し打ち。これ俺が振り遅れてるだけだ、でもここは飛ばさないで見る、これ和田の流し打ち、これ見て見て、和田の、あ、お飛ばせよ、おい
和田のバッティング見たかったね。ああ、ここ甲子園だからバックスクリーンぶち込めたかったわ。くっそー、行くぞ、オッチ。何を投げてくるか。あ、おら激山、お前が打つんかい。ホームランは落合が打ちました。はい、 OK です。おー、落合が迎えられて、これ落合がベンチとハイタッチしますね。落合、お前らおっしゃ、ベンチ周平がケツ叩いてたぞ。あ、そしてリプレイです、皆さん。はい、ここで落合が、落合よしる、おっしゃ、これモノマネ芸人の方ですか、これ。お、これ和田見せてくれなくて落合見せてくれんかい。なんで落合映して和田の流しを見せてくれないんだ、これ。なんでその優しさを和田にも分けてやらなかったんだ。はい、ビシエドです。いくぞビシエド。はこんな感じでビシエドが5番に置ければ強いよね。やっちゃおうぜ。え、あ、まあちょ、なんかごめん、接続も甘くなったし。あ、戦うこと放棄しましたね。戦う顔しなきゃ。ブチ切れて切断ですね。熱き心はプレーで見せてくれ。これはいけない。熱き心はプレーで見せてくれ。あ、中日が強いって勘違いしたよ、これ。バトルフェイス恐るべしだ。戦う顔しなきゃね。それ王のバトルフェイスするわ。みんな一番上見てもらっていい？あら、今やっぱこの二人じゃないと。スピッツ気にすんな、その戦う顔してればいいから。見てみ、この二人めちゃくちゃ戦う顔してるでしょ。はい、こんな感じ。王ですね、これやっぱ二遊間は洗い場ってのがいいよね。クソ強。そして先発陣たちは、次柳が先発ですね。まあこっちはまあ正直これでいいかな。はい、 OK です。まあちょっと強すぎたんでね、一旦これで弱体化を図るのもいいでしょう。スピリッツを下げて、スピリッツボール系になっちゃうんで、やっぱやっぱ切断させないことが大事。あ、ちゃんとやろう、ちゃんと相手も戦わせよ。だから初っ端から切断中に合うかねーな。おお、あ、相手の名前見てください。 COM、 相手はコンピューターのようですね。感情がないマシンのように安心です。これ切断してないから、この人感情的になったらやっぱ負けよ。あ、マシンのようにいないと、大谷のように悲しき野球マシンじゃないと。大谷日本に帰ってもずっとマンションに引きこもってずっとトレーニングしてるらしいからな。で、飯は全て母親が持ってきてくれて、あとは一平と話すだけっていう。洗い場ちょっとやっぱ打てなくてもいいからね。うん、守備がいいからいいね。はい、オーケー、ほらこういうとこね、守り勝つ野球はこの時代の中日やるかい。オーケー。あCOM とか書きながらブチ切れてたんですよ。二度とそんな名前変わったんだよ。めちゃくちゃ感情的になってるやん。機械が感情持ち出してるわ。アンドロイドに自由をって。これちょっといいですか、ちょっとあの週一で嫁を抱いてる大野さん、ちょっといいですか、ちょっと時間いいですか。やっぱ先発よしみから浅めつなぎで最後岩瀬にしたよな。号令完全体。これスピリッツはゴミやけどね。これ見て、これこういうの思い出せが大事。これ見て、中継ぎ岡田と立場も復活ですよ。そうして中継ぎ麻生、よしみが全力で一回抑えて、その後この中継ぎたち回す。そして最後麻生岩瀬で終わらせると。オーケー、来たぜ。あ、終わりました、皆さん。すいません。終了のお知らせ。相手ガチガチの姿を出してきましたね。終わりました。そよてまる。そよぎあまやまるって書くぐらいなら、広島にせいや。せいや。頭が。ちょ、嫌なんだよな、今。うわ、俺が普段やってるのこういうことか。圧倒的な強打者並べてスピリッツで殴り殺すって、ね。純正側はこんな気持ちじゃないよな。ごめん、みんな今までほんとごめん。とりあえず頑張ろう。あ、抑えればいいんでしょ。うん、で、打てばいいんでしょ。これ意外と吉見が抑えられるな、これ。大丈夫、まだ慌てる。あわ。秀典では取ったけどな。まあ、この辺で大丈夫でしょう。よしの。初球打ちセンターに抜ける。ああ、ほら、脳死。打ちました、痛烈。ヒットになった。もうダメだ、おしまいだ。もうダメだ。ちょっと、荒木になっちゃう。相手荒木やん。で、そっちで荒木の方が強いし。お、くれ。なんで俺、当たるまで引かなかったの、この荒木。めちゃくちゃこの荒木、粘り強いし。うちの荒木の粘り強いし、これちょっと。よしみはストライクゾーンの出し入れ。オーケー、よーし、こっからだ。オーケー、よしよしよし。洗い場膨らめでとりあえず1点。うん、落ちてで6点ぐらい取ろう。大丈夫、これ洗い場福留で待つと、うん、これでも相手ゴリゴリのスピリッチ中、スピリッチ中中おはようなら中。あー、ミートちっさ。エゴシぐらいミートがちっさいわ、ちょっと。ああ、そう、中谷がマジで悲しい。この試合中谷に捧げます。ごめん、中谷。ちょっとやばい、菅野のスピリッツに淘汰されてるって、これちょっとどうしたらいいの、これ打つしかない。なかなか見れない、岩田の引っ張り。ドメ頼むぜ。ドメもめっちゃミート下げられるの、これな。スピリッツこそが正義ってか、こうだ。
熱き心はプレーで見せてくれ。こんなスピリッツ強いと強いんかこれ。今までスピリッツ暴力じゃすいませんでしょ皆さん。とりあえず岡田投手につなげろ。うん、ごめん負けてるから。ビハインドの岡田投手は田島よ。カーツ試合じゃないと朝を使えない。あ、おっちゃんビハインドでも出してた。岡田今何してるんだろうかね。サムラで自分で作った満塁を自分で抑えた、あの超劇場型の岡田も見れないからな。おい、いいね。あ、これちょっと待って、あ、ツーシームあるじゃん。ツーシームあるかな。全然吉見よりいいんじゃない。あ、オーケー、先発岡田でよかったわ。やっぱ今回はつなぎさせるか。ごめんごめん、やっぱ浅尾でいくわ。ごめん、オッチと同じ心境。うん、ビハインドか、うん浅尾、同点か、うん浅尾、勝ち越しか、うん浅尾みたいな。マキタ依存症と同じもの感じるわ。オーケー、浅尾を使うと心が安定すんね。はい、オーケー、岩瀬さん抑えてきました。あと押されるだけです。行こうぜ、イチローバース強いですか。なかなか熱いねこれ。やっちゃる、行こうぜ。はい、岩瀬ひとき。わ、岩瀬だ今の。なんか俺マジで泣きそうだった今な。週末お父さんのポロシャツ着てる岩瀬とは思えなかった今。試合で負けそうってのもあるけど懐かしい気持ち泣きそうだった。これ最初吉見使わなければいけたなこれ。打つはなんとかします。和田から始まるからねこれ。皆さん逆転の中日を見せてやるよ。行くぜ、見とけ、これならかったでしょ。おーら、行くぜ、オーケー。試合終了になりました。ドラゴンズ痛い敗。そういえば中日は昔逃げ切りタイプでしたね。投手が1点以下に抑えるから、それを野手が先にそれ以上取るだけの展開。ああ、それにしなきゃいけなかった。はい、ゴールドランク1で早速1敗北ですね。はい、もうしばらく純正は使いません。お前アイコン荒木なんかや。結果発表、スピリッツゲー以上。コメントでした。チャンネル登録やツイッターフォローのよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ツイッターに共感参加募集するのでぜひツイッターフォローしてくださいね。